ぶつかったことは間違いない。2024年4月13日午後5時半ごろに、北海道岩見沢市の住宅街で女の子が車に巻き込まれたと消防に通報があった。近くに住む3歳の久保明りーちゃんが頭を強く打った状態で倒れており、その場で死亡が確認された。警察は運転していた会社員の相笠拓人容疑者25歳を過失運転致死の疑いで現行犯逮捕した。警察の調べに対し、相笠容疑者はぶつかったことは間違いないと容疑を認めている。メイリーちゃんが倒れていた近くには、ペダルのない自転車のような遊具が壊れた状態で残されており、警察は相笠容疑者が車を発進させるときにメイリーちゃんを巻き込んだとみて調査している。ペダルのない自転車のような遊具、一人で道路で遊んでたのでしょうか？引いてしまった25歳の男性が悪いのだけど、保護者の方はどこで何をしていたのでしょうか？公道を走らせるのなら、大人が車道側に、小さな子供さんは道路の端っこに、と思います。てか、子供さんが三輪車とかに乗るなら、やっぱ公園とか自宅の庭に限りますよね。亡くなられた女の子ご冥福をお祈りいたします。詳しい事故の様子がわからないので、あまり発言はできませんが、車道での事故でしたら、この男性の方もお気の毒です。ペダルもブレーキもないあの乗り物は、自転車として公道走行できる要件を変えており、元公道では乗車しないようにと取扱説明書等で念押しされているはず。自動車側にも過失はあっただろうが、こうなると公道走行を認められていない遊具を乗り回していた点が幼児側の過失として勘案され、民事刑事とも自動車側の責任は限定的なものとなるはずだ。自転車へのステップアップを促進できる利点は大きいが、本件のように取扱いを間違えて重大事故を招くこともあるから、保護者としては道交法等の法令を正しく理解し、公道以外では押し歩きする等の指導を励行するのが賢明と思われる。事故って起こしたくて起こす人はいないだけに、運転手する際は気をつけて運転するんだけど、起きてしまう事故、亡くなった家族の人生も引いてしまった家族の人生を一瞬で地獄に変えてしまう事故、この世から事故はなくならないけど、加害者被害者にならないよう、自分は運転を、子供たちには車の危険をしっかり教えていきたい。亡くなった方のご冥福をお祈りします。夕方に4歳児を外で一人で遊ばせるなんて考えられない。いろいろな油断が不幸に重なってしまった事故だと思う。お子さんのご冥福をお祈りするとともに、他人の子供でも大人全員が注意喚起できる世の中になれば良いと思う。防衛もしないとです。攻撃する方が悪いのは当たり前ですが、防衛も必要。車の過失にしろ、保護者として一般的に道路でのスライダー遊びは危険とされていたり、まして未就学児のそばにいないのは防衛していないということ。車両の攻撃の悪だけを言っていても身を守りきれない。車両も歩行者もお互いに注意することが大事。ペダルのない自転車の死亡リスクは今後高くなっていく気がするよね。